こんにちは。はい、さあ豊さん、はい、坂本王子さんでもある豊さん、うん、WBC になんと坂本選手出場しません。なあ、はい、事態だってな。事態ということで、まあいろいろ思うところはあるだろうけどね。はい、まあいろんなその昨年のね流れから、まあ、坂本自体の流れが悪いしね。まあそうですね、うん、でやっぱ ここに来てやっぱコンバートだとか、はい、ショート限界説とか、うん、まあいろんなことが支えられるようになってきて、はい、まあ彼も苦しい立場に少し追いやられてるというか、うん、まあそこを押し戻すのに、まあその WBC というよりも、はい、やっぱこうシーズン専念というかね、まあそういうことにこう思考が流れるっていうのはこれは分かるような気がするわ。ああ、そうなんですか。まあまあ確かにその夢を売るとか、はい、あのなんていうの、小さい子供たちにとか、うん、まあ、いろんなことを考えるにしてもやっぱり自分の生活とか年俸に対しての責任とか、はい、まあ、チームに対しての責任もあるしね。でキャプテンも外れたし、はい、やっぱねショートやってて10年以上でしょ、はい、もう体ボロボロだと思うんだよ。で気持ちもなんかこうへたってくるというかさ、だからもう一回立て直すのに、まあ、シーズンに専念をしたいという。だからこれはまあ WBC 行ってじゃあできないのかっていうと、うん、大変だからな WBC も。それやっぱりスケジュール的にやっぱ3月そうだね、っていうところもあるんですか、ね。うん、まあ、それとやっぱ体もだいぶ下手ってきてるし、そこでマックスで無理して、ね、それで燃え尽き症候群かなんかでチームに戻ってきても、うん、なかなか体を動かしにくいと思うよ。まあ、ある程度年齢経ってるし、はい、だから、まあ、これはね WBC とはちょっと全然違って、オリンピックの時の俺の話をすると、はい、俺がコーチでさえもうなんか抜け殻のようになって帰ってくるわけね。終わると、そうそうそう、まあその時城島とか、はい、いろいろいたけどもうすぐチームに合流してやってたけどさ、なんか気持ちがへたるんだよね。やっぱこう疲れるというか、はい、だからまあその WBC とオリンピックって どっちが疲れるかわからないけども、やっぱ責任があるからさ両方とも、はい、まあ、そういうところに、まあ、坂本の立場で言えば相当な責任はあるよね、はい、チームの中心という意味で、うん、だからまあそこら辺を辞退したというか、まあ、今年にかけるんだろうなと。そうです、ね、だからもう体を本当にしっかり作らないとダメだよね。いや、そうですよね。まあ今の時期から、はい、キャンプもちろん、うん、でオープン戦は焦らないで、はい、でじっくり仕上げて開幕に合わせるというね、うん、まあ、そういう段取りでいくだろうけども、まずもう一回ショートができる体に挑戦をしてほしいということだよね。そうですね。あの今の状態、例えばこれまで数々代表で呼ばれて、まあ、一昨年の東京のオリンピックでも行ってるじゃないですか、うん、ただやっぱりその裏で怪我とか故障とかある中でも出てた、でも今回は出ないということはやっぱり相当の何か、いや覚悟だよ。そうですよね、うん、あの坂本とこういうことを辞退するっていうのは相当な覚悟を持って今シーズン臨むということだよね、うん、そうですよね。それとやっぱ故障の箇所っていうのがさ、はい、まあ、腰に来たり膝に来たりしてるでしょ、はい、やっぱ下半身の疲労っていうのは相当ひどいものがあるね。それってあのやっぱりショートセカンドだからってことですか。いやもうショートだからだよ。それセカンドともまた違う。セカンドだったらあと 1,2 年伸びるよ。だからショートはやっぱ大変だよ。そうなんですね。それはもう大変。そのセカンド、まあ、将棋で言えば金と銀の差があるよ。金がショート、うん、で銀がショート、そのぐらいの差がセカンドね、そのぐらいの差があって、はい、それはなかなかね十何年間やり続けるっていうのは大変なことだよ。これはねショートやったことがある人じゃないとわからないよ。これは相当な疲労が来てる坂本はね。でましてや、はい、もうずっとレギュラーでフルイニングというか、はい、守ってきてるわけじゃない、うん、でもう2000本も打ったりとかさ、いろいろもう出続けないとあの数字っていうのは残らないしね。そうですよね。でここに来てやっぱ俺は正解だと思うけどね、辞退するのは、うん、あのもう一度体を作り直して、うん、で今シーズンにあの集中するっていうのはね、うん、で成績をちゃんと収めれば、まあ、ただコンバートももうある程度考えた方がいいけどね。本人はやっぱりショートっていうこだわりはあるみたいなんですけれども、うん、それはあるだろうね、うん、まあ、チームの状況を考えると俺がショートを守るしかないだろうっていうのはよく分かってんだよ、うん、だから、うん、だから体を鍛えて俺がショートを死守しないとバランスがチームのバランスが崩れるっていうことまで彼は知ってると思うとなる
るとまずこの自主トレではまずどういうことをして、春のキャンプではまずはどういうことを坂本選手っていうのはしていかないとまずいけないんですか。まあ焦らないっていうことだね。で体を作る途中で無駄な怪我をしないということだ。やっぱね、こう慎重にやりすぎるがあまり、あれちょっとどっかおかしくなったとか、うんうん、いや結構あるんだよ。新しいことを取り入れた、あちょっとなんかおかしいぞみたいな、うん、そうならないようにしないとダメだね、うん、もう無駄な怪我をしたらまた一からになっちゃうから、もう棒に振るっていうことだよ、はいね、だから慎重に開幕を迎えてほしいなっていう。だからまあとにかく俺まあとにかく走り込みだな。走り込むか、うん、それもしつこく走り込む、うん、でこのしつこくっていうのは単発的にキレを出すんじゃなくて、はい、言えば短距離が必要なのか中距離が必要なのか長距離が必要なのかというと長距離が必要だよ坂本には。彼にはそれ基礎体力をもう一回っていうことでですか。短距離っていうのは瞬発的なもので、はい、ね、息は相当切れるかもわからないけども、うん、ここはあんまり精神的に苦ではないんだよ、うん、で中間走って体めちゃくちゃきついんだよ、はい、もうとにかく中途半端でなんか抜くとか、うん、そうなんだよ、まあ、とりあえずは全力でやっとけみたいな、はい、これは怪我をする、うん、長距離なんだ。長距離って何がいる、持久力、スタミナ、精神力。そうだ、はい、その精神力が一番ね必要だと思うよ俺は。精神力なんですね、うん、あのねやっぱ粘れるという、だからこっからって言った時にもう1、2キロ走るとか、まあそういうことが俺は大切だと思う坂本は、うんうん、瞬発系これはねシーズン入ってもできる、うん、で中距離系これはやらない方がいい、はい、今は怪我につながる。やっぱ長距離でこれでもかっていうぐらいの粘りを作った方がいい、うん、そしたら俺は坂本は蘇ると思う。ショートとして、まあ、別に死んでるわけじゃないけどさ、まあそうですよね、うん、まあショートとして、うん、今シーズンぐらいはやっていけると思う。やっぱ近々やっぱコンバートはしなきゃダメだよ坂本をね、長くあのプレイヤーとして使うんであれば、これももういいだろう、もう2000本持ってるしみたいな、うん、そんなんだったらショートで使い切って引退を早めればいいだけの話で、でも坂本自体を 長く伸ばそうとしたらやっぱりこうコンバートっていうのは、まあ、今年はないかもわからないけど来シーズンぐらいには考えておかなきゃいけないよね。ということは、まあ、そのキャンプでも、まあ、今シーズンはショートだとしてもそのコンバートを見据えた守りだったりとかもやっていくっていうことを考えなきゃいけないっていうことになってくるんですか。まあ、シミュレーション的にか、はい、そうだな、まあまあなんかで試した方がいいよね。それはセカンドだったり、まあチームがさ、まあ、パッとくっつくった時にバランスが崩れる時期って必ずあるんだよ、はい、誰かが交渉したとかさ、誰かが調子悪いとか、ああ困ったな、これをこうしてこうしようかって言ったところに坂本がポンと違うポジションで当てはまるような、そういうことをこうトライをしてもいい年だよね今年はね。そうですよね、うん、それには坂本が元気じゃなきゃいけないし、はい、坂本が外れるから、うん、例えばあじゃあ吉川をショートにしてみたいな、うん、そうセカンドを誰かに入れてみたいなことよりも坂本が別のポジションで試しができるっていうような、まあ、シーズンであってほしいよね。あのキャンプ中もしかすると原監督その別ポジションでの練習も坂本選手に貸したりっていうのはありそう、まあ、なくはないと思う、うんうん、遊びでやっとけみたいな、まあ、その程度だと思うけどね。あ今シーズンは、うんうん、まあ、そういう意味では、まあ、坂本はいろいろ考えなきゃいけない年かな。そうですね、あと守備練ってあんまりしない方がいいんですか。その、まあまあ、ずっと腰痛守備練習、はい、守備練習はした方がいい、ね、練習で下手るようだったら試合で持たないから、だからそこを守ろうとしたら絶対ダメだよ今年。あそうなんですね、うん、そしたらバッティングの影響がある。やっぱね守備練習っていうのをね、はい、バッティングに通ずるから、やっぱそこら辺の粘りとかそこら辺の丁寧さだとか、うん、そういったものをフットワークだとか、うん、そういうものがバッティングに通ずるものがある。だから坂本おそらく聞いたら守備練習は絶対抜いてないはずだよ今まで。だから守備練習は練習の守備練習で下手るようだったらそうです、ね、もうこのシーズンは持たないよ。そうですよね、うん、だからそのぐらいの覚悟で坂本は辞退したんだろうし、まあ、それだけのものは見せてほしいよね。そうですね、うん、多分本人にとっても相当な今シーズンは覚悟をして臨むっていうやっぱその意思表示の表れの一つだったのかな。まあそうだよね、絶対そうだよね。だからまあ3割とは言わなくても30発打ってほしいし、あ2番打つかもわからないけども70打点は上げてほしいし、70、80ぐらいはね、なんかそのぐらいできるバッターだしね。そうですよね、うん、
ただフルフルは難しいってことですよね。途中で例えばあの終盤になってきたら守備変えたりとか、まあ、坂本を守備変えたらさ、まあそうなんですね、また破綻が起きてそこからチームのリズムがおかしくなる時があるからね。一昨年ありましたからですね。だから坂本はまだ33歳でしょ。そうですね。いやそれはまだフルいけるよ本来だと。いや本来ならいけるよ、うん、ただまあオフからねおそらく体の治療はずっとしてたと思うんだよ。だからまあその成果をね今シーズンは見たいよね。そうですね、うん、まあできると思うよ坂本だったら、うん、でやっぱり故障痛いところは出てくるだろうけどそれだけごまかせるだけの技術は持ってるよ、うん、ただ例えば移動ゲーム、移動ゲーム分かる、うん、次の前の日が前日がナイターで、次の日もナイターだけど移動して、はい、まあ広島でやらなきゃいけないとか、うん、そうなった時はちょっとスタメンから外してやるとかさ、あ、うん、まあそうした方がいいかも分からないよね、うん、だから故障する前に止めるというね。そうですね、コーチや監督も、うん、そうそうそう、まあある程度10試合に1試合ぐらい、まあ、休みを入れてもいいかなという、まあ9試合のうちの1試合、9試合やったら1試合休みぐらいのペースだったら全然フルでいけると。そうですね、ただそうなってくるとやっぱり巨人側もショートを誰か作っておかないと。まあもちろん、ね、だからもう今年のキャンプはそこら辺に注目してても面白いと思う。誰がショートを、まあ、中山ライとか、はい、まあ、吉川をこう持ってくるのか、うん、でセカンドを誰が入れるのか、はい、それか広岡がいるし、はい、だそこら辺の争いっていうのは面白いよね。だ巨人のキャンプ今シーズン、まあ、坂本選手もそうですけどそのショートの守備誰が練習してどういう争いになってるのかっていうところも一つ注目ではありますよね。そうだね、まあ、デーブとのコラボがあるから、はい、今度ね先行ってそこら辺もバチバチつつくからそうですよ、そうそうそう、どうすんだみたいな、ぜひお願いします、ね、はい、まあまあ頑張ってほしいよね。そうですね、うん、まあ、ちょっと残念なお知らせだけどね、はい、まあ、坂本には別でシーズンで頑張ってほしい。はい、はい。